らが作る英語ルート、渡辺先生のとことんわかる英語ルート。なぜ大岩先生、安藤先生じゃなくて渡辺先生を勝負してるかってことなんですけど、この本のいいところは、まずいいか、今日は諦めたら明日はないからなみたいな感じの、さあ今回は平田哲也、皆さんこんにちは、ベーシス代表の平田です、よろしくお願いします。今回和製法じゃなくて、まあどっちもなんでどっちもいいっていいんですかね、和製法ベーシスの代表の平田ですみたいな感じなんですけど、今日はベーシスネタなので、はい、まあちょっとこういつものパーカーではなくて、ちょっとなんかベーシスパーカーも実はもう作ってるんですよ。え、そうなん、そう懲りないな、人気ないのにパーカーそうそう、いやいや人気あるからあ、人気あるから、何言ってんだ、人気あるからじゃあ、はい、ちょっとね、今回は平田が作る英語ルート、まあそうですね、今ですね、僕は皆さんご存知でない方も多いと思うんですけど、和製法の代表をやりつつ、まあ、森哲英語塾ベーシスの代表もやってるんですね、はい、でそれの中で、まあ、こうどういった問題集や参考書を使っていくのかとか、やり方とか狙いとか、そういうところに関して、まあ、こういろいろ2人で話し合いながら、うちの指導スタッフたちにこう教育をしていくみたいなことをやってるんですね。でその中ではいくつかやっぱりこうこれをチョイスしていこうみたいなスタメンになってくる連中っていうのがいるんですよ、はいはいはい、でその話をね今日はちょっとこうねしていこうかなと。はい、お願いします。ちょっと武田塾テイストのねあの話になると思います。なるほど、参考書ルートですからね、はい、今回ですね、記念すべき第1回目として僕が紹介したいのはですね、こちらなんです。ドン、渡辺先生のとことんわかる英文法。ああ、そうだったのか我々が目指すのは満点なんかじゃない、平均点だ。逆だよそれそうそう逆だよ、平均点だよダメだよ、まあ、早稲田入試ではまずいいけど満点目指すよ、はいはい、そう、渡辺先生のとことん分かる英文法、はい、こちらをですねちょっと今回は紹介していきたいなと思います。で、この、まあ、渡辺先生の英文法のいいところは何かっていうと、うん、結構、まあ、帯が平であるってことね。そうそう、昔ね、昔そうですよ、僕一回帯だったことあるんですよ。そう知ってました、東進ブックスの帯に平坂いたっていうですね、謎のね時代があったんですけど、はい、昔ね、あの東進ブックスから電話がかかってきて、はい、最初いたずらだと思ってたんですよ、うんうん、いやいいですよどうぞどうぞって言ってたら、うんうん、後日東進ブックスから本当に事務所に送られてきてあれ本当やったんやと思ってそうなるほど、嘘だと思ってたんだね。嘘だと思ってたね俺は本当に。はい、ように、はい、お願いします。分かる英文法をじゃあ紹介してください。武田塾のルートとかだとあんまり出ない一冊だと思うんですけれども、はい、結構どっちかというとまあ大岩先生推しというかね、うん、東進ブックスの文法シリーズには他にも安河内先生が出しているもの、うん、それから大岩先生が出しているもの、そしてこれのもう一個上のレベル感で今井先生が出しているものがあるんです、ね、はいはいはい、でまあ文法シリーズというと大きくこの4つがあるんですけれども、うん、その中の上から2つ目に当たるのがこれなんですよね。で僕はこのとことん分かる英文法をまずチョイスしているのはどんな生徒にかっていうと、うん、中学までは比較的英文法はっていうか英語自体はそんなに困ってなかったんだけど、高校に入り出してから英文の構造が複雑になったりとか、英語の授業も結構内容が細かくなってきたりして、どうもついていけなくなってきたなっていう、そういう生徒さんたちに、まあ、結構僕がおすすめしているまあ一冊なんですよね。でこの本のいいところはまずフルカラー、あー、うん、見やすいです、うん、やっぱりすごく見やすい。そして、まあ、東進ブックス全般に言えるんですけれども、講義口調なんで、うん、こう読んでてとっつきやすいですよね。めっちゃ喋ってるよ、めっちゃ喋ってるんですよ、漫画みたいに、ね、うん、こうそうなんですよ。要はこう高校に入るまでろくにこう参考書とかやってこなかった人や、もしくは中学時代それなりに勉強とかしてた人でも言えるんですけど、あんまりこういう講義口調というか講義スタイルの参考書ってあんまりね、高校入試までの世界観だと結構少ないんですよね、うん、でそういった子たちに対してこういう世界を見せてあげると、結構そのスラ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 入っていくというか、なるほど、で雰囲気もなんかね、ヤンキーの男の子とか女の子とかに著者の渡辺先生が英語を教えてあげるみたいな、うん、この感じがなんかこうサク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 進めやすいらしくて、ほう、まあ、うちの和製号の子らとかにもすごく重宝してて受けが良かったので、なるほど、でこれでやらせたということ、うん、でこの本のいいところその2は、これがなぜ大岩先生、安河内先生じゃなくて渡辺先生をチョイスしてるかってことなんですけど、はっきり言ってね、下のレベル感でいくと大岩先生と安河内先生をやってもこの渡辺先生やってもあんま変わんないです。そうなん、うん、要はこう始まりのレベル感っていうのは、うん、まあ、どちらも中学から高校になりたてですみたいな、うん、なんか高校になってからちょっと厳しいかもみたいな人たちにやらせるとちょうどいいぐらいのレベル感なんですよ。なるほど。ただし大岩先生や安河内先生の文法の本やるよりも
こちらをやった方がもうちょっとやや上までいけます。おお、そうなんだね、うん、そうです。こっちの方がレベル感的には上ですね、正直。うん、もうちょい細かくやれてるというか、うん、だからどうせやるんだったら、まあ安河内先生や大岩先生のものをやっていくよりもこっちやっちゃった方が早い段階でもう少し上のところまで行ける可能性が高いんですよね。なるほど、うん、まあ2冊だしね、上位、まあ、2冊になってるし、そうで、渡辺先生が作ってるこの本の世界観も相まって、うん、結構やりやすいんだけど、でももうちょっと他の2シリーズよりも上の世界まで行けるっていうところがあって、なるほど、結構僕の中ではこうポジショニングがいいんですよね、この本って、うんうんうん、でこの本をやった後で、まあ、何かしら標準レベルぐらいの英文法の問題集とかやったりすると、うん、ここでやってたことが あそこで言われてたあれってこういうことだったんだなってことに結構板につきやすくなっていくというか、なので、まあ、ここはちょっと僕が推しているポイントその2ですね。ぶっちゃけた話、安河内先生や大岩先生をやってから標準レベルの文法問題集やるでもいいんだけど、うん、ちょっときついかなっていうのが僕の感想。なるほど、うん、このくらいまであった上でなんか演習やってくれた方が、まあちょっと文法問題の解説とかもスラスラ頭に入ってきやすいだろうし、画展が行きやすいかなっていう印象があります。なるほど、はい、すごい。西さん、伊藤さん、出口さん、吉野さん、ね、全然いない人、いない人ばっかり、いっぱい。あ、そういえば森哲ちゃんもいないな。いや、最初から書いてない。そうかそうかそうですね、ちなみにお蔵入りになりました、ごめんなさいそんな時代もね、はい、あったということで、はい、で、まあ、この本のあえてデメリットを言うんだとすれば、はい、本当にね、本の中で渡辺先生がいいか、今日は諦めたら明日はないからなみたいな感じの、そうそう、そういうそうそう、Cだよ、それね。ちょっと励ましがうざいかなぐらい違う、そこにかけたんじゃない、そこにかけたんじゃない、はい、でも大丈夫ね、渡辺先生公表してるよ、ね、自分で言ってるから、うん、あれは公表してないんだっけ、渡辺先生これカットしていいけどな、はい、ほらわかんないわ、そこは。どうなんだよ、ね、酒は飲めないのしてるけど、あ、そう、はい、励ましてる、どこまで話したっけ、励ましてそれ以外のところに関しては非常になんかこうテンポよくサクサク進めてくれるんで、とても読みやすいです。 DVD は？ DVD は、まあ、見たければ見てもいいです。え、これ何、解説してんの？解説っていうか、これはなんかこう渡辺先生流の英語の勉強法みたいなのを、ね、載せてあるやつなので、まあ、なんかこの本の中身を解説するってものじゃないです。で、中身に関しては、まあ、簡単に言うと、こう英語は高校2年の3月31日までに完成させるんだみたいな話。ああ、よくあるよね。そうそうそう、当時の校舎に貼ってある。うん、それが一つの大きなテーマになって、で、そうするためにはじゃあどうするかみたいな話がなされてるんで、うん、だから結構うちの塾生たちでも高2学年の子たちは結構ここからスタートする人多いです、うん、ベーシスも和製語も、うん、だから俺はだから高3とか浪人とね、当時でこう公開授業行ったりとかする時にね、完成しなかったでしょって言ってたあのさ、応援してんのかディスりたいのかどっちなんだいつもそう、正月特訓とかあるから、うん、正月特訓ってね、そうそうそう、完成しなかったでしょ、うん、今高三の正月だよ今それならそいつが悪いよでも貼ってあるけどさ、貼ってあるけど高三の正月に英語完成してないそいつが悪いよ柏校に貼ってあるのにさ、うん、ね、しなかったでしょ、うん、はい。あと、まあ、この本の使い方としてこうよく注目してほしい点、その3として、うん、結構ね、この手の本だからやっぱり英文法の理解をすごくいろいろ丁寧に教えてくれるんですよ、はい、それでいて覚えるべき知識事項もなかなか充実してます。へ、うん、慣用表現だったり、よく出る、覚えなきゃいけない、よく出る表現とか、うん、そういうのも含めていろいろね、こう載ってるんで、だからなんかこう理解させつつ覚えることに対して甘やかさないっていうか、うんうん、そこに関しては僕はすごくね、とても印象がいい本ですね。ということなので、ぜひね、こう、まあ、高校生になってから少し英語がいまいちになってきたよみたいな方には、これ本当に実際僕がベーシスの指導メニューに組み込んでいるものでもありますので、ぜひ使ってみてください。上下巻合わせて、まあ、全部で21章だったかな、うん、21章あります。で、結構ね、本当に読みやすい本なんで、本気でやると本当に2週間ぐらいで1週終わっちゃって、で、あとは回転させながら復習して、まあ、2ヶ月もやり込めば、この本の中に入っていること自体の理解だけで言うと、まあ、まず完全無欠になれると思いますんで、今から頑張るんだみたいな方はスピードマスターできるね、あの本だと思いますので、ぜひやってみてください。以上になります。